はい、本日はね、ストレアの続きなんですけども、このバイクのねオーナーさんがサイドバックをつけたいと。で、まあ、フェンダーの上に乗せるんですけども、ちょっとね、巻き込みしてタイヤに擦れそうなん でちょっとサイドバックサポートをね自作していこうと思います。とりあえずね、フレームは出来上がって仕上げたんで、こういう感じでついて、あとはね丸の鋼材でこういう感じでサポートをつけていこうと思います。こういう感じですね。ここからこういう感じで、
今から溶接していきます。一応ね、サンダーで磨いて、これで完成ですね。あとは素焼きしの黒で塗って出来上がりですね。今から塗装していきます。はい、塗装が終わって、一応、まだフェンダーが出来上がってないんで仮付け状態なんですけど、結構ね、いい感じで出来上がったと思います。これにこのね、サイドバッグの設定も、タイヤにはすらないかなと。もうちょっとこう締めた方がいいかな。感じでいけると思います。意外とね、見栄えも良くてできたと思います。結構簡単、溶接機がいるんですけどね、結構簡単に作った割には、いい感じのデザインやと思います。はい、本日のご視聴ありがとうございました。